はい、どうぞ。はい、はい、こんばんは。こんばんは。こんばんは。生アトワーク広島アクティブリンゴ、今夜も、静まり返ったここ東城町商店街通りのここだけはちょっと賑やかですよ、はい、今夜もかなり冷え込んではいるんだけど、だいぶ春の兆しが見えてきたんではないかと思いますけどね。そうですね。まあもうわずか3月に入ると結構ぬくなるようだから、うん、春よ来い来いじゃないけども、ね、厳しかったからね。厳しかったです。もう本当に厳しかった。稲井さんちが大変なことになった。まあそれはまあ、まあいいです。何回言うた？今402回、402回の何ですか？そうなんですか。402回素晴らしいですね。何か400回超えましたね。あのね、あのと広島400回記念で盛大にやっておられました。ここは何ですか？超えました。あ、12月と1月、そうそう、ちょっとね、クリスマス12月は僕がダメだ。ダメだ。クリスマスで盛り上がろうってことですね。で1月は1月は寒すぎた。あまりにも寒い、寒すぎた。もう車も凍結してこられない。そう、なんか無茶苦茶でしたから。もうよく一番寒い時でも氷点下6度ぐらいがね、あれだったけど、今回は11度ぐらいまで。うちら16度とか氷点下。本当？ありました、ここまで来ました。新見の山ちょっと極端だ。だからもう高級で水道が全部全滅で、うちもダメで、湯が沸かせれんとか、しばらく続きました。そこのね、ライトがゲストさん。ゲストさん、じゃあ切りましょうか。ポチッと。はい、すいません。なんかドキドキするな。今日は見ての通り、吉岡さん、吉岡広司さん、広司さん、燃えるような感じ。つぶやきおばさんって言われます。ささやき、おかみ、おじさん。お父さんはね、吉岡さんはあれはテノールだったんです。そうですね。テノールよね。はい。うん、歌い手の方で。今も好き勝手やってる。やっとったよね。知らんかった。先生。知らなかった。先生から。これはなかろう。当時もともと国語の教諭で。うん、そう、国語の教諭。あの頃はちょこちょこ通ったんだけど、今は会わないでしょ。結構オペラ。あ、そうですね。まあ、今オペラに行ってるか畑仕事してるか。そうそうそう。ユンボというおもちゃが来ました。この落差が激しいでかっこいいですね。あそこ通るたんびに下の畑を見てね、あ、なんかやっとってたなというのがちょこちょこ見える。そうなんだ、うん、その吉岡さんは下の方がちょっと見えるのだけど、うん、足のつま先から首まで、ですね、うん、まあ、はい、メガネです。唐辛子だね。さっきも言ったんだけど、ついでに頭も真っ赤っかでしたね。いや本当にそっかも。いいんじゃないかと。長い友達とかいっぱい見ました。もう友達いなくなりました。お互いにまた。寂しい、寂しいよね。ほんま。厳しい冬でした。厳しい冬でした。春が来ます。その話は。ちょっと今日はあれを持ってきてもらったね。唐辛子の試食。そうですね。試食ですね。テイスティングみたいな感じです。これはかっこよくて。昆布茶に唐辛子。この段階の唐辛子ですか。これは、モルガスコーピオン。まあ正式名称トリニダッドモルガスコーピオンっていう品種なんですけども、うん、これがだいたいハバネロの6倍ぐらいのカプサイシン量を持ってると、まあ、単純に言うと辛い品種になります、うん、でこの袋に入ってるのは今ギネスブックに今登録されてる世界一辛いというふうにされてるキャロライナリーパーという唐辛子の、まあ、どちらも乾燥させて粉末にしたもの、うん、
要するに一味です。一味、はい、これを作られてるんですよね。はい、もう栽培から加工から販売まで。あ、加工もそういうなんですね。はい、畑、ビニールハウスとか、これは路地で、はい、畑で路地で作ってます。はい、もともと唐辛子っていうのは中南米の結構高地の方で、まあ、雑草として生えてたものが起源なんで、標高が少々高かろうが、はい、生育はします。まあ、さらにその寒暖の差がやっぱり激しいと植物にストレスがかかるので、辛みもやっぱり増してくるというようなまあものです。今の恵まれた土壌じゃなくてもいけるという。そうですね、まあ恵まれてればいいんですけども、私の畑なんかはほったらかしてあった休耕田からの転作ですので、まあそれでも作れます。まあちょっと病気とかはある程度出ます。これに携わるきっかけいうのがあったんですか？きっかけはですね、私もともと東条高校を卒業した後に、まあ、広島の方へ、まあ進学してそのまま就職をしてたんですけど、8年ぐらいしてからまあ帰ってきまして、はい、でまあ、家に畑があるんで、なんか植えてみようと。でホームセンターに行ったら、まあ、ハバネロの苗をたまたま見つけて、よくありますか、ね、あの福山の港南行ったら売ってたんですよ。でそのハバネロいうのはその一般の素人も何のことかわからんけど、もうその時でもすでに唐辛子じゃいことは。あ、そうですね、もともと私辛いもの大嫌いだったんですけどあのまあつけ麺ってあるじゃないですか、あれを広島でまあ食べて、なんかこれ意外と美味しいじゃないかってなって、どんどん辛みを足してって、でまあ知識としてハバネロもまあお菓子とかで一時流行りましたんで知ってたんですね。でこんなもの売ってるっていうんで植えてみたのが始まりです。ハバネロはうちの息子大好きで食べてます結構辛いとじゃん。食べるって唐辛子なんでしょ？うん、めっちゃ辛いです。うどんとか、もういろあとお菓子もあるんですよ。ハバネロという名前のお菓子。結構辛いですよこれも。その僕すごい邪道な質問なんだけど、その辛さに旨味とか。なんかそのありますよね。やっぱりそこにあるんですよね。やっぱりこれがですね、まあ、なきゃ話にならないんだけど、なんていうか意見が分かれまして、辛いものが好きな方って大体うまみもあるっておっしゃるんですよね。ですよね。辛いものが嫌いな方はただただ辛いだけ嫌いだけ、そんなものはうまくもなんともない。でじゃあうまみっていうのは結局アミノ酸じゃないですか、それをたくさん含んでるかっていうと、まあそういうものでもまあないわけですよ。ですのでまあお料理としてのうまみと、まあその自分の思考がマッチしてうまいと感じられてるっていう可能性と、あとはまあハバネロなんかにしても結構独特の香りがあるんですね。唐辛子ってあんまり香り気にされたことないかもしれないですけど、あのハバネロは特にちょっと柑橘系の甘いというか香りがするんですよ。ですからそういう最初に鼻にスッと香りが抜けて、その後舌に刺激が来るので、そのあたりをまあ旨味といえばですね。まああくまでこれは個人差があるんでですね、一概にはどうにも説明ができないんですけども、だけどその合う料理との組み合わせによってそれが生きるっていうか、その料理が生きるというか、はい、それは必ずあるわけですね。そうですね、うん、まあ、単品は、まあ、もちろん食材ですけど、本当に2パターンでその単純に辛みだけを求められる方もいらっしゃいますし、単純に辛みだけ求める人いるんだというのがその私これ、ハバネロからキャロライナリーパーまで5品種全部売ってるんですけども、一番売れるのはキャロライナリーパーです。そうなんですよ、はい、今値段もハバネロの倍以上聞いただけで汗が汗が圧倒的に売れますね、キャロライナリーパー。やっぱりもう好きな方はもっとっていう欲求がやっぱりあるみたい。じゃこのハバネロっていうのが好きな人は必ずこれが好きとかあるんですかね。どうですかね。そのあとはそのどれだけ
口の中が耐えれるかっていう話ですですよね、これとこれって味見できないですもんね。そうどれか1日1回だけ、はい、1日1回どれか味見したらもうダメですか。あとはえされました。僕全部何回もそれ1日1回。いや2回したこともありますけど、まあでも分からん基本1日1回、まあ、1時間ぐらいもそう開ければ大体1時間。はい、ただやっぱり麻痺してますね。うわもっとやっぱり弱いかな。ほんま聞いただけだちょっとなんかいやマジで。でも東條はおでんは唐辛子で食べますよ ね、 ね。ああそうですよね。唐辛子味噌とかですね。すいやもうそのまま唐辛子ですよ。ええ唐辛子を炊くんですよ。あれそうあれそう香川香川でしょ。あれは唐辛子とピーマンをちょっと足してもうそれを炊くだけなんですよ。鰭醤油ででそれで食べるから、うん、まあだけどあれだってその量の付け具合の問題で、ね、そんなあれでご飯食べれるんですよ。それも一方あのそれの激辛版を作りたいって言ってあの買っていただいた方もいらっしゃいます、まあ、ラー油とか柚子胡椒ああいうのの、まあ、激辛版が、まあ、できますね。それはちょっと楽しみ。どうなったか先生ちょっと食事といや皆さんちょっとえこれって何ですか。これは昆布茶です。昆布茶とこれいうことですか。はい、あれ用意されてきたの昆布茶僕でも飲ましてこれで私はいいですと息子さんのためにあのいやもしそのとてつもなく辛く美味しかったなんで昆布茶欲しいっすよ。いや本当にね美味しいんですよこれ。癖になります。マコさんは試食用にマヨネーズのカレーとか試してみたんですけど、僕が逆に教えたから、うん、辛いやつ一番マヨネーズとかカレーこれがその風味がよくわかるっていうのと、うん、熱々なんでそれも相まって試食した人のリアクションを見るのが私それは特に辛いということです。はい辛い辛さを感じやすい。やっぱりマヨネーズとかだとちょっと脂分が聞いただけでオブラートになってるんですね。でももうあの試食する気満々で帽子脱がれていやいや明日も満々というかもう明後日が大変なんだね。朝トイレが、これ人によります。あんなにゲルするの。いやじゃなくてお尻が痛くなる出口で出口が刺激最後出口が刺激する。あでもあの直接あんまり近くで言うと言わない方がいいですけど、あの粘膜に当たったら大変なことになる。あちゃー奥がその人若い。いや本当に本当に殺人的なわけね。モルガスコーピオン そういうの逆に興味がある。いやいや本当にモルガスコーピオンだいぶ辛い。だいぶ辛いですよね。辛いですよ。それを買いました。そうなんです。本当に僕しないようにドキドキしますもん。あんまり言わないように。でも僕なんかあのその日本製の一味とか七味とかしか知らない人間だから。そうやって。いや本当にそれとは全然違う香りですよね。そうですね。香りはいいですよ。これだこれこの品種は結構私鼻が悪いよ。知らんよそこ。本当にでもあのあんまり近づかない方がいいから、はい、ちょっとあの本当に違う全然香りですよね。あれ何系の香りというか。ああやっぱりちょっと甘いんですよ。そうそう甘いよね。そう香りは甘い確かに、うん、これねマジだ。これで辛さ感じます。これもしかして私の分もあるんですかね。はい、はい、ああそれは食べたい。奥田さんはこのまたとこの焼き物が合うね。最高に合うじゃんこれ。どれぐらい少量かっていうのを見てもらったら。これに入れるわけ。入れるんですか。もうちょっとアップする入れるんだって。そんだけ。いやこれね、いや結構多い。いやいやそんなに出るの。これは自分はおすすめで。おすすめで。本当にそんだけって言われた方から入れていただければ、もう自分で。なんだ私が。いや僕はもうほんまちょっとでいいわ。はい、あ自分で入れた方がいいか。これ試食つまようじゃん。これ早めここ持ってきたんだ。言ってきてますけど、あの言ってきてますけど。いいから持ってきてますけど。吉岡さんは S ですからね。あの。吉岡さん大好きですからね。僕も適当に。でしょ。
これだってエースじゃなんてできないですよ。僕なんか M 系だから無理だね。M 系だから入ってませんけど、痛みつけられたいこと。それ入ってない。入ってない。痛みつけられたいならこれ飲む方に。いやいや、飲む方が M。 いや僕も一緒に乗っかってますけど。じゃあ S ですか。俺は M だから無理。これ流れてるんですけど。本当です。だいぶ入れましたね、本当に。ちょっとでいいですか、ね、はい、ちょっとで。このカラス。いや、もう勝手に。あっ、え、乾杯して飲めじゃないの。そうですよ、先に。先に飲む。入れました入れました。皆さん乾杯って飲む。どうぞ、先にどうぞ。僕はまだです。な、何、うん、僕は。これなんでこう、なんでこうしてたの。じゃあ自分で入れます。これはもう、いや、もっと、じゃあちょっと、じゃあ、いや、私、うまくまちゃっていう商品があるんですよ。ああ。いや、まだ、まだ大丈夫です。それなら昆布茶でもいいだろ。まこさん、辛いの大丈夫だそうですから。じゃあもうちょっとだ。大辛し。じゃあ、あの、僕、まこさん。死んだら面倒見て。それ、まこちゃんだけ、だって指越えて見たんだけど。これぐらいで。はい。大丈夫。今まで、あの、アルコール系と絶対まこさんだけど。まこさん。え、アルコール系と、はい、飲めれんかったか、ここで。ああ、ごめんね、いつも飲んでくれ。はい。乾杯する。それでは、乾杯。乾杯。乾杯。はい、じゃあ。僕は何ですか。幸せ。いやいや、ぜひぜひ。皆さん幸せな動画をしていただきたいんですよ。僕は、もう、もうデトックスに。ここの中でナンバー2飲んでますから。おお。もうそう言われたら、もう。来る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 、最初から。あ、まだ大丈夫ですか、うん、これすごい、まだ大丈夫。そうですよ、本当に来ます、来ます、最初。いや、僕は多分かなり少ない方でしょ。まあ標準ですね、この中では。まこさんのが多分一番入ってるぐらい。一番入ってますよ、はい、全然大丈夫。じゃあだいぶ強いと思う。だいぶ大丈夫です。あら、すごい。さすがね、前も。あ、もう免疫ができてるんですよね。ですね。もうちょっと変われたんですよ、ね。ラーメン食べながら唐辛子をかけるんですよ。なかなかな。つわものじゃん。そしたらあと皆さんお好みで足していただいて。はい。もうお好きなだけ。美味しいです。でも美味しい。美味しいです。そうなんです。辛さがピピピピってなんか、あの昆布茶とすごい合いますね。合う合う。初めて。合う合う。これいただいていいですか。あ、どうぞ。これは美味しいっすわ。でも飲んでたんですか。早い。自分やるんですよ。僕も昆布茶は飲んだことがないんで。酒飲みの人にはたまらんのだ。いや、そうなんですよ。喉の粘膜がピッピッ。僕は大酒飲みです。してません。だったけど。この喉の。これ飲みながら酒ってわけだ。喉これ飲みながら。喉の奥の方がピッピッ。ちょっと煮物なんかに。ああ、そうか。鍋でよそった後に、あの、酒ぐらいずつ入れていくと。そういうのを。あ、どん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 。それは。汗が出る。それは美味しいと思う。うん。美味しい。何も言わず、黙々と。どうですか。昆布茶好きだって言います。すでに昆布茶じゃなくなったろ。ここ来とるけど。すでにもう頭ベチャベチャ。いや、そうです。本当に。異常。異常。普通のカレーを食べてますから。飲みました。あ、だいぶ飲んだ。もうちょっと足りなかったかもしれない。いや、本当に異常なんだ。ダーッと出るぐらい。うん、あ、そう言われてみると汗ラーメンを飲むか。まだ。じゃあ、なんかね、頭のこの上から。じゃあ、ダメだし。辛いもんと甘いもんで、甘いものどうか。多分いいぐらいですよね、多分。同じぐらい入れたんですけど。そうなんですね。どこも慣れて。まんじゅうにかけて食うと意外と美味しいです。チーズもみじにかけて食べたら美味しかった。ね、大発見。世紀の大発見。でも甘いもの。あれとは可愛いんで。譲らって大事。はい。キサの方に。いただきます。ありがとうございます。一番の答え取ってるんです。来るかも。藤原さんも甘いものどう？うん、これ。ちょっと無口な状態して。もう無理。もう無理。ちょっと慣れたな。慣れたな。早い。10分は一番やられとるが、10分は厳しい。まあ、あの普通の一味感覚でかけるとかなりやられます。やられるな、はい、本当に量をちょっとずつちょっとずつこのぐらいなら。でも、まあね、この発汗作用ってのは体にすごいです。いや、いいよ、汗が、おでこに
汗かく。自分も結構すぐ汗かくんで、これ全然かかんのんだけど飲みました。もし全部飲んだ、もうそろそろたらっと濃かった、たられて、そうなん、はい、最初の一つが来るから一皿入れます、ね、ちょっとわからないんだけどでもこれは美味しい、美味しいです、うん、美味しいですよ、本当美味しいと思う一応自己責任であの殺人フリスクも持ってきてますけどそれをぜひ、それをぜひ何殺人フリスク、フリスク、いや、どう説明を、どんなんですか、これも説明、これあのちょっとまだ商品にも何もなってないですし、殺人な、死ぬ結構そのカプサイシンを抽出してそれをまあそのタブレットにまぶしてる、まぶしてるっていうか、まあそのつけてるものなんですけど面白そうな、はい、必殺じゃない、1個戻ってきて、今日は誰が誰が食べるえ、僕、あ、いや、もう僕はまぶしましょう、はい、え、マコさん、それ何でも辛いわけ、あの、はい、これは上座でしょ、だって、はい、あの、いけんと思ったらすぐに出してください、胃から胃に入るわけですよ、躊躇なく食べられる、だからわーっと来るわけどうだすぐ来る方と時間差の方といらっしゃる、え、舐めるんですか、来ない、もし来なければ初です、後からじゃないですか、体の弱い食になったらとんでもないことになったんじゃないの、もう若干し舌がしびれてきたな、しびれてきた、しびれてきた、頼むよ、放送が中断ならないよ先っちょが出てしびれてきたあ、これ辛いわこれ辛いわ、あ、これはこう行けよ、だって反則だわ、飲み込むんでしょ、いやいや飲み込めるな、やめた方がいい、ダメなの、もう出された方がいいと思う、はい、でも大丈夫、いけるはい、まだいける、これちなみに全部舐め切ったのは何割ぐらいでしたっけ、いやもう1割切りますね、大体頑張ろう、はい、あんまり意地張らん方がいいよもうダメだから一度チャレンジで、いや、俺持って10秒ですね、やっぱり弱いのが、いや、これはきついわ、めちゃめちゃ、ちょっと誰か試して、いや、ちょっと誰か僕もあの最後まで行きます、意地で、これきつくなったでしょう、あの唾液がどんどん出てそれがどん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 入っていくから、はい、無理だ無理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 だ、だからお水とかお茶とか用意しとって、いやもう感動意味ないです、意味ない、後で飲んでも、はい、これは なんか飲んだ方がいいんじゃないか、おまんじゅう、あ、こぐ茶、え、なんか他に暑いんでやめた方がいいと思いますお茶とかお茶、普通の氷とか喉まで来た、暑いまで、あ、これは引け反則だわ、これは頭から出てんの、これでも出ません、汗は出ない、うわー信じられない、うわか、これをナッツにしゃり込ましたものとかを作ってるんですけど、それはそのタイ人とかには好評ですね、へー、うまいうまいボリボリ食べられる、タイって 甘酸っぱくてか、あの辛いですよね、そうですね、辛いですね、酸っぱ辛いみたいな感じ、そうそう、あ、なんでかって、これ商品化したら、ね、中華料理屋で、まあ、ちょっと今それを目論んでます、うちの息子に壊してあげてよ、ちょっとこれにさ、全部あの自己責任でならお分けしますあ、でも好きかもしれない、うん、いや、これはちょっときついこういう反応を見るのが問題です、じゃあこっちで食べたらみんなが痛い痛いってそれで終わるんじゃない、もう終わります、多分もう終わります、はい、この番組はもう終わってで、これは別にどうともなかったね、これ何倍ぐらいですか、これこれはキャロライナリーパーから抽出したものを若干濃縮してるんですよ、なのであの、まあ、その加減は自由にできるんですけどあの、はい
少なくとも粉末よりはかなり、まだ全部飲んでないのに、もうなんか口がね、ビリビリじゃん。ビリビリしてますよね。私も全部飲んでない。ビリビリでもなんか、これなんか、いや、私ちょっとテレビでなんか宣伝するような映画を見てるから、実際にあの吉本の芸人さんとかに食べてもらっても、こんなにリアクション考えなくていい食いの初めてです。僕ね、今気がついたんだけど、そのなんか面白がってっていうことはないけど、あの結局そういうことのシチュエーションを与えてくれるんですよね、これね。あのなんか演技、今言われてる演技するとか、そのわざとこうするとかじゃなくて、もうそういうふうになんか生の自分が出てしまうとか、ね、はい、演技する余裕がないとか、そうですね、そういう中でやっぱりこうなんか新しいコミュニケーションがなんか新しいコミュニケーション、あんたそれで変わったらとかさ、そのすごいさらけ出したことによって、なんかこうね、また違うこういろんな、ま、今までと違うあれが出てきたりというのが、僕はなんかすごい感じるような気がする。やっぱり本当にちょっとこういう自分が作ったもんで、まあその場が盛り上がるといいますか、ああいうのはやっぱり楽しいですね、やってて。そうですよね。なんていうか、単にバカやるとかそういうこととは違うわけだから。ビリビリだ。これは本当にそうです。そうなんですね。犬みたいな。何かをこう。だからもう余裕なくなってる。でもね、強い人と弱い人ってすごい差が出ますよね。あのほら、あのテレビ番組で芸人があの激辛を食べてるじゃない。あれなんか色がもう真っ赤なんだけど、唐辛子がまたある、うん、あれはそうそう、あの色がね、あれはですね、大体飲食店さんで辛みをつけるのに使われてるのがカイエンペッパーっていう品種の、唐辛子が多いんですけど、それがまあハバネロよりもやっぱり辛さ的には辛くないものです。それをまあ結構量ガサッと入れられて、で、テレビで本当にみんな食べれないよって言ってるのは、それにプラスハバネロとかジョロキアの粉末とか、まあその切ったものをもう投入して料理をされてるっていうのが大体一般的です。で、まあこれ以上のものを使われてるところってほとんどないですし、人間が口にするもんだな。リーというカレーがありますよね、レトルトの。はい、リーの20倍ですかね。はい、はい、あれよりも辛いですよね。あ、辛いですよ。ですよね。はい、自分もこの間あのちょっと Facebook 用にあの実験したんですけど、自分で、はい、あれだとやっぱ自分もちょっと物足りないんで。でしょうね。はい、あれに20倍でも全然大丈夫だったから、まあ、まだ20倍は食べたことないんですけど、全然辛さがちゃうな、もうね。あれに、それこそティースプーンの3分の1ぐらいを投入したところで自分は手に震えがきて死ぬの救急車もう殺人兵器。まあそれはね、いろいろ試食しないとね。そうですよね、売るのにね、自分が体感してないものが売れませんよね。収穫中もあの一定の割合で舐めてます。あ癖になってますね、これ。なんか胃が燃えるとかそんなことないんですか。まあ、弱い方はやっぱりその一気に食べられると炎症とかっていう可能性はありますけど、やっぱりまあ自分に無理のないようにしょうがないっていうのをやっぱりお勧めしてますね。ちょっと落ち着いてきました。ね、10分ぐらい経つ。10分ぐらい10分もうすでに落ち着きました。あとフリスキーももう落ち着いたんですか。もう落ち着いた。早いですね。やっぱいや、でもなんとなくない。もう一個欲しいなと思う。もう一回挑戦してもらう。なんかでも、なんかあとなんか体が爽やかな感じもしますね。ちょっとね、軽くなったような感じがする。そんな気もしますよね。これ結構癖に。いや、これ癖になるわ。これフリスクは絶対癖になりますよ。あれは。これが癖になる方は多分本当にごく一部。ごく一部。僕はあのフリスクは好きですわ。あれでちょっとあの濃度を変えてみたら、いや面白いと思う。そうそうそう。あとなんか例えばその人体への後のなんか効能とかそういうのないですか。まあカプサイシンとしてですよね、うん、まあやっぱり一般的に言われてるのがその新陳代謝、あ、まあね、あとはまあ
まあ、発汗があったり、そうですね、食欲増進とか、まあそういうところなんですけど、温まります体。今ちょっと面白いなと思ってるのが、あの大豆に含まれるイソフラボンとカプサイシンを一緒に摂取すると、うん、あの髪の毛が生えてくるっていう。あらららら、これはちょっと困るな。研究がどうも今なされてるらしいんですけど、まあ、これは本当か嘘かちょっと微妙な情報なんですけど、うん、まあ、そのネタ結構ガセネタ多いですからね。この業界だけは。まあ、いや、まあ期待しましょう。でもね、血流が良くなるいうことはやっぱり、まあ、髪の毛が男性ホルモン、女性ホルモンか。そうですよ、そうな、ホルモンだな。女性ホルモンとして大豆を食べたりするんですよ、うん、だからあり得るんですよ、うん、本当にそれがもう実証されれば大変なことになるかもしれないですね。億万長者、億万長者。5点を立てましょう。でもいろいろ効用があるんですね。まあけど本当に作ってる最中は地獄です。もう さっきのタブレットのやつはまぶしてるだけなんですか、じゃなくて。これですね、あのちょっと企業秘密？企業秘密ではあるんですけど、まあ液体ベースなんですよ。はいはいはい。で、それをまあかけてって感じです。ああ、なるほどね。ただ単に振りかけただけじゃなしに、あ、まあちょっと染み込ませてると。そうですね。ああ、なるほど。はい。これあの本屋さんで売ってもいいんじゃない？あのディスクの濃度を変えるっていうのは確かにそうですね。で、あったら面白いと面白いですね。いや、これはありだわ、ディスクのこれは。うん、その眠気ブラックのね、あの眠気玉っていうよっぽど効くと思います。よっぽど効く、よっぽど効く。でもちょっと集中できないんじゃないですか。逆に事故るかも。逆にそう思います。神経がこっちに。逆にやべえ。もうこれ。すげえ。やっと平常に戻った。でもこれはでもあの、まあ、確かにいろんな料理にうまく使ったらすごいまた全然違うね、価値が出るかもわからんなっていうのは。ちょっと感じましたね。まあ飲食店さんだとですね、やっぱり辛い、もともと四川料理とかまあ辛いじゃないですか、ああいうところのお客さんやっぱり激辛のニーズが一定数どうもあるみたいで、うん、ただあんまり唐辛子を入れすぎると味として苦味が出ますし、香りもその入れた唐辛子の香りばっかりになって料理が崩れちゃうんですよ。単純に辛みだけを足したいっていう時にやっぱうちの唐辛子を使っていただいて、うん、それは確かにあるだろうね。あると思う。辛いんだけどなんかまろやかっていうかこう味の香りが違うなってね。まあ、本当に少量で効くんで、あの味、料理本来の味とか香りはやっぱ壊さないですね。あ、確か少量で効くから壊さないんだ。あ、確かにね。カレーなんかはね、個人差で違ったりするじゃないですか。でそうすると、僕なんかでもこうこれかけて食べます。そしたら美味しいですよ。うん、まあこんなもの。ちなみにその一袋いくらなんですか。ですね、ちょっと品種によって値段が違うんですけども、キャロライナリーパーは税抜きで1200円ですね。その瓶の、はい、これ 7g 入ってるんですけど、ただこれ一般のご家庭だと1年経ってもなくならない。いや、それ使うことがないっちゅうことじゃないですか。いやいや、我が家ね、もらって4ヶ月経つんですけど、使ってもそのあまりの少量だから、少量すぎてね、もうっていう感じ。まだ5分の1も減ってない。4ヶ月経っても
これ今うちの本当に悩みで、これそれじゃあ渡ったら自分の飯の種はもう回転率が悪い、回転率が悪い、それは悪いですね。もうよっぽど窓少なくするからいやそうなんですよ、ちょっと携帯用作ろうかなとかいろいろ視野は今してるんですけど、そうだね、なんかでも買って帰りたい、ね、濃度を薄くしたらしょうがないわけですな、うん、これはもう瓶でそのあのオンリーなんですか、その、はい、味がついてるとかの、あもう瓶オンリーです、オンリーです。でよくあのパパって振りかけるやつにしたらいいって言われるんですよ。それ死ぬでしょ。そうしたら本当にちょっと量の加減ができなくなるので、あえて自分でこうちょっとずつやるっていうのは楽しみも含めて、まあ気をつけながらやってくださいよって。はい。いいですよね、危険と隣り合ちょっとしたスリルが。どこで売られてる？うまさと危険が隣り合うって。これはですね、今東城町だと、はい、ウィー東城店さん、ウィーさんに置いとんじゃん。あとは沖のミートさん、沖のミートさんもある。もう置いていただいてるか、もしかしたらもうちょっと先になるかもしれないですけど、あの音田ぶどう支店さんに昨日納品させていただいたんで、でまあ、元々は道の駅の高野で、まあ、ちょっと始まったので、え、あ、そうなの、はい、あの松江堂の、じゃああるんですか、松江堂 の、 あの道の駅の高野です。ああ、はいはいはい、と美北丘陵公園さんの売店、はいはいはい、あでもあそこの東条のあそこの道の駅でも売ってくれればいいの。そうです、ちょっとそれがですね、まあ、はい、いろいろ検討します。大人の事情ですか。いい、まあ、あとは広島市内が種まきさんという雑貨屋さんがちょっとあるんですけど、そこでウィーンに行けば帰れるんだ。あ、そうですか。違いない、あの試食全全試食、はい、全試食できますか。できるんですか。はい、うちでは、はい、保護者好きです、僕というアドバイス。それはいいのか悪いのか。だいぶあの優しめに行きます。もうこれぐらいでいいですからって言って、本当にあの爪楊枝を刺して回して、もうオレンジがついてるかついてないかわからんぐらいで、もうこれでどうぞって言ったら僕だいぶ優しい。いやちょっと息子を連れて、はい、だいぶ優しい、連れてって買うて帰ろうかなって。いやちょっと今すごい興味が湧いてるんで。ぜひ試してみてください。キャロライナ・リーバーですか。まあそれはそうじゃん。僕なんかもその辛いばっかりで何の意味があるんだろうみたいなふうに思ったけど、やっぱりそれなりの旨味というかね、また全然違うあれがあるんだなってのはまた初めて聞いたんですけど。もう全くもって万人受けはしないんですけど、ある一定のニッチなニーズだけは存在する。ピンポイント。しかもそこは結構尖ってこう欲求が強いよっていう。そうですよね。そういう商品。まあみんながいいものってのは別に何のあれもないわけで。隙間産業みたいなもんですから。いや、面白い。実はいいな。あとは回転率をいかに上げるかとね、加工品をどうするかっていうところがですよね。まあ、本当にそうです。加工品あるじゃないですか、考えはね。いや、いろいろでも考え方が、例えばこれを混ぜて、いわゆる違う商品にして、そのものにしてしまう。おせんべいとかダメなとこで。いやもう本当に唐辛子と合うものであれば何でもいけるんですよ。せんべい合いますよ。たぶん。まあまあまあ、またちょっとなんか甘いのって合いすぎるから全然合わないものと。ですか。合わせた方がいいかなと思ったりする。意外なものがね。クッキーとか。特におつまみ系とかだと何でも本当に合いますんで。ですよね。そうですね。コーナーでビールとなんか合うもの、これで絶対いけますよね。なんかチーズみたいにピッと抜けて、死ぬわな。絶対死ぬわな。でもそういう食べ方をしたら。たまに私やりますけど、分量間違えてやる。なんかピッとつけてピッと食ったら美味しそうだな。マヨネーズと絡めると、やっぱ一番無難に、あの分量も間違えないかも。マヨネーズに最初に振りかけといて、ちゃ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 って混ぜとくと、うん、分かる分かる、からしの分量も間違いないし、マヨネーズでコーティングされてるんで、ちょっとまろやかで、まろやかで刺激も、まあ、それは普通の七味でもやる技だからね、まあ、そうですね、あ、それはいいかも分からんね、うんうん、
ウィーで買っていただくとこういうアドバイスまでついてる。だいぶあの僕もあの応用方法。この前普通の中華屋さん行っていつもだったら1辛か2辛なのに3辛にしてみようかなと思って3辛食べたら全然辛くないんですよ。いやいけんと思って。おじゃいけんなんか間違えとる。でも旦那そうなります。そうなります、私も作ってて不安になるんですよ。対抗が出るんですか。辛いかなっていうのがだんだん分からなくなって。あら本当、まあ、そうやって進化していくわけだ。あ、怖い怖い、人間って怖い。人間って怖い。どこまで食いない。僕はいいですよ。でも皆さんが残った時間で僕はいつも。いや、私も残った時間ちょっと私なんか。じゃあ、 真子さんが喜んでくれそうなやつ一冊を。お、バスストップ&チェアというイベントがありましてあったんですよ。もうこれ終わっちゃったんです。終わった。でそこに僕たまたま行きまして、これ何かっていうとバス停と、まあ、椅子というあのこれ小冊子なんですけど、あのバス停に椅子があるっていうことを言うとみんななんとなくああそういうのあるよねみたいな。でもよく考えたらあれのほとんどは不法投棄なんですよね。要はいらな家でいらなくなったから、まあ、使ったらどうみたいな感じなんですよね。でだと思うんですよ。であの、まあ、最近はねこう作ってあったりもしますけど、でそういうその不法投棄もどき その椅子がバス停に置かれたことによってそこにコミュニティが生まれ始めるんですよ、はい、でそのいやいやバス停に、まあ、ちょっとだけ見せますけど、まあ、全部見せてもいいんですけど、あの要は、まあ、これ物件の名前で言ってるんです。標準物件とかって言って始まっていくんですけど、でそこにいやいやあの椅子だけじゃ寒かろうって言っておばあちゃんがこう手編みの座布団を置いていったりするわけですよ。でそうするとそこにどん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 ストーリーで、いやいやバス停にあんた時計がないといけんじゃろうって。物件名前ネーミングもいいんですけど、でそうしていくことによってそこのなんか地域性だとかそのいろんなものがどんどん足されていくんですよ。椅子1個あるだけでその世界観が広がっていくっていうことに気づいたあの写真展をした人が倉吉におられて、で去年テレビかなんかでしてましたよ、はい、あそうなんですね、はい、その本当にあの誰が置いたかわからない椅子に対してそういうふうに広がっていくんですよ、あそうですか。焼き増しなのかな、まあ、わかんないですけど、僕とにかくこれは言われてみれば僕みんな潜在意識の中にバス停に椅子があるって何だろうか思ってるんだけど、あえてそう言われたら確かにってほぼ全ての人がああ確かにあるある、うちの近所のあそこにもなんか応接間にあったようなあのもうやつ置いて、しかももうなんかスポンジが出たようなどうするのあれみたいな話がどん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 こう広がっていくっていうのがすごく面白くて、でこの中でどれが僕好きっていろいろあるんですけど、 あれ藤原さんまだですよ、ね、皆さん来られるなんて。外で倒れたもん。大丈夫。寒さで。ジャマイカ物件っていうのがあるんですけど、椅子が緑と黄色と赤っていう。これ多分意図してジャマイカ風な色を出したわけじゃないんだろうけど、まあそういうこの写真撮った人がジャマイカに見えると。でここにあのグリーンカーテンっていうかわざとわざこうグリーンカーテンして日よけにして作ってるんですけど、で引きで見るとあの石破茂さんのポスターがあって、なんかあそういう地域だなっていうのを見ることができるんですけど、実はこのジャマイカ物件の前の文献がイントロザワイルドって書いてあるんだ。で、あの本当に廃屋のようなこう捨てられたあの、なんだこのソファーにあのもうツタがこうあーさーってこう出てるんです。だからジャマイカ物件の向かいはあの反対側はグリーンカーテンまでしてあるのに、こっちはもう無造作にこうツタがわっさーってなって、どうにかしちゃれーやって、反対側はあんな綺麗にしとるのに、こっち側なんて道路挟んだだけでこんなかわいそうなことになるんやと。でいやそれはきっと
石破さんの政治力だろうとかっていうようなことを、まあ、あの写真展でなんだかんだ盛り上がって話してたんですけど、だから何かそこに椅子があることでこういろんなことがこう広がっていくっていう、面白いですね、はい、面白いイベントです。この小冊子をイベントなんですか、写真展を、ね、クライオ、いい企画ですね、これは良かったです。倉吉 の、 あの心ストアっていう雑貨屋さんでやってて、たまたま入ったんですけど、これ良かったですね。これはあのマンホールとか、ガードレールなんかもね結構撮ってアップする人いますけど、それの新しいバージョンになるんじゃないかなとちょっと期待してると思います。終わりました。ちょっと、はい、藤井さんの番でございます。当時はあの歩道橋のあのあれ端に座って椅子がないんですよ。歩道橋の端に、そなんでもないとこ撮るって座るんですよ、おばあちゃんたち。あ、歩道橋の、あそこの、そうです、あそこの川崎屋の、これアートですね。もうそこに座って、それが椅子なんですよ。へー、うん、そうなんです。危なくはないんですか、大丈夫。まあみんな避けてくださって、登場ですから、登場です。いや、見たことないけど、これはなかなか、ね、ネーミングと買ってしまったんです。今頭のてっぺんだけがそういう感じで、シーシースースーあの、ま、全体がやっぱべちゃべちゃになってます。大肥料がどんどん藤原さんはいいんですか。あ、じゃあちょっと、はい、軽く最近これしか芸がないんですけど最近いいからちょっと前からねもともとないと言われてこれね、ちょうど写真ともつながるかなと。佐々木さんのね、ああ、これ言いようがないの、ま、前どういうふうに言ったのあのあ前時計ちょっとお見せしましたけど、ちょっと最近の手に入れたものをご紹介しようかなと、掘り出し物が掘り出し物でもない、掘り出し物買わないって言われてやめようかなと思ったけどついついやっぱりいいもの見ると、まあいい、まあ、なんていうんですか、やっぱりいろいろ趣味思考が変わってきまして、あの、まあ、高いものはあ目が肥えてきたから、そんなに高いものにもあれしなくなったっていう言えばそうなんですけど、これ一世さんのコーナーじゃない、え、そうですね、一世さんコーナー、そうですね、うん、これ見えないですよね、いや、アップでしたか、これとかね、ちょっと2ヶ月くらい前に手に入れたんですけど、あのドイツのこれ、まあ、やっぱ50年ぐらい前のものなんですけど、ストーバっていうあのものなんですけど、まああのまあ、私の場合はもともとその時計の内部に詳しいとかそういうものは全くないんで、単なる本当のデザインというだけで、あの惹かれるものだけに、うん、まあ、何遍も言うなけど、時計、腕時計一切興味がなかった人がこれほどこれあ、そうそうそう、あ、だから20代、30代、40代、50代もしてないですかね、時計全く分からない、ゼロ、全然興味ない、いや興味がないというよりも、あの欲しいものが全くなかったんですよ。あのもちろんあの高級時計も興味ないし、別にあといってどうこうっていうこともないんですけど、ある人からだからロレックスを見せられて、あーはあ、それロレックスでみんな価値があって、まあ、いいんだいいんだって言ってるから身につけてみても別にどうってことないし、それで新品よりだとアンティークのロレックスだったらどうなんだろう、それでネットを覗き始めてから、まあ、ロレックスからは離れましたけど、そこからアンティークの世界に入ってしまったんですね。ロレックスにはまると大変なことに、うん、ま、だから全く新品の世界にはあの全く興味ないんですけど、そのアンティークのやっぱり今にないデザインというか、独特の歴史とそのね、そのなんか作り出る思いというか、そこら辺がなんかすごいなんか感じられて、でこれがまあどこに惹かれたかというと、
カレンダーがついてるんですけど、カレンダーがどこ？カレンダーはどっちだ？いやいや、これが6話とかについてるんですよ。そうそう、一番下。下6のところについてる。普通は3のとこですか？まずこれなかなか、うん、で、まあアンティークのいいところは結局まず他に2つと同じものはまあ探しようがないっていうところとね、さっきも言ったようにまあちょっと経年変化した独特の味わいと。でまあ、今にはないそのさっきも言ったように売れないっていうものも度外した作り手の思いというかそういうこうものが非常にやっぱり感じますね。おー、これが来た時ね、いいですね、ヘタの色とかこれもこれも最初初期の段階で土屋氏時計店で買った日本製のオリエントという、オリエントっていうね、今はあるのかな、今は聞かないと思うんですけど、成功に吸収されてるんですね。デザインとかちょっと面白いもの作りすぎてシーズンと成功人の板挟みにあって結局成功に今吸収されてたというそのオリエントっていうブランドなんですよね。すごいでもこれねこのグリーンも純正なんですよ。このグリーンが流行った時代があるんですって。これも5、60年前ですけど、それでこれも古い金属ベルトがついてたんだけど3日前に、まあ、土屋氏時計店のこれ3000円のベルトなんですけどこれ買えたんですよ。そしたら金属じゃん、そうそうそう、汚い金属だった。それを喜んでやっとったけどなんかあまりにも汚すぎて、このベルトぴったりじゃんこれでしょう、うん、これ土屋氏見つけたんですよ。まあこうなるとちょっとね面白いとか一つのなんか状態になりますよね。これかっこいいですね。これはね、時計が1万円とこれが3000円で。あんま値段変換物だもんね。値段やめましょう。ちょっと気を試しますからね。で、これも土屋氏時計店で買った、これもオリエントなんですけど、これのお見せしたいところはこのベルトなんですよ。これはね、これ知らなかったんですけど、皆さん知ってるご存知かどうかわからないけど、普通のこういう穴に入れるベルトってどんなにいいベルトでもその入れて繰り返すからそこが痛むんですよ。だからどうしてもそこだけ折れてダメになっていくんですね、どんな高級のいいベルトでも。でこの D 金具っていうんです。これをつけると結局落下も防げるし、でなんていうか、もちろんそういう穴に入れなくてこれでカチッと止めるわけですから、うん、全くベルトも痛まないんです、うん、へえ。ベルトはね、でやっぱりベルトがねほとんど3分の1というか価値観もやっぱり、ね、真夏には大変だしね、ベルトが、うん、そうそうそう、うん、汗でね、うん、ダメになっていく。夏は金属のベルト、そうだ、ね、うん、だけどやっぱり革ですよね。夏は金属になるとダメだけど、うん、で夏はしない時計、うん、夏は懐中時計、まあ、完全に こういうものにしてしまうとかね。これもこの前見つけたこれ成功のこれも50年前のちょっと近未来的な横長の四角ってすごい面白いかなと思って、これ面白い、面白いですよね。でしょう、ないですよね、そういう。でこれもね、横長ってこれもね、ネット上で見た時ちょっと汚かったんだけど、どうかなって言って、でそこのなんていうか、ネット会社っていうのは面白い委託会社なんですけど、時計の一旦委託されたものを注文があったらその持ってる人からその自分の会社に送ってもらうわけですよ。でその状態を売り手に伝えるんですよ、電話で。で実際どうですこの送ってきましたけど、その画面と比べてやっぱ汚いとかいいとか、うん、その人の感想を言ってくれるんですよ、うん、それでどうしますって言う、うん、それでそこは手数料だけしか取らないんです、うん、面白いなと思って、それで送られてきた時にあれ汚いと思ったけどこれ結構いいですよってまたその人が言うわけね、うん、個人的な意見だけどこれはプロから見てもなかなかこんなもん出ないし非常に珍しいし状態もいいから、まあ、十分この価値はあるでしょうということで、
あの非常にちょっと近未来的なね、で秒針がないんですよこれね。でまあ面白いかなと思って買ってみました。さっき言ったあの土橋時計店さんなんだけど、ね、はい、懐中時計が結構ね、あのアンティークの懐中時計、あ、皆さん、当時の興味ある方、何個あった？ 10個、あのまあ、私も週に1回ぐらいはそこに顔を出すんですけど、あのおじさんもね、最近いろんなことをなんかあれして、突然ね、この前懐中時計があるから見るかって言うんで、懐中時計っていうのはもちろんあの、腕時計は歴史が古くて、腕時計って大体100年ですけど、懐中の世界になるともう明治以降にからありますから、うん、要は最初はだから懐中時計を面倒くさいから見やすいように改造したのが腕時計なんですね。そうそう、あの軍用に それがなんか起源みたいで、腕時計もだから明治のもので約140年ぐらいのもの11個集めて、これをなんか30万で売りたいとかって言ってましたけど大きく出たねって言ったけど11個ですか。だから1つ3万円で1個も負けじゃないですか。10個かしら。あ、そうなんですか。でもね、あの、まあ、すぐそれを見て僕もあの奥田さんに電話して、結構そんなあの変なもんじゃないもの、いいもんがあるからちょっと見においでよって誘って、行かれました。まあね、だって思わず買おうかなと思って、まあ、個人的には2つはいいかな思った、3万円ならだから1つ3万円ね、でも11個買わなきゃいけない。いやいやいや、まあ、じゃないいや、それは強くしないそんな人いるわけないじゃない3万円ならいいかなと思って。いや、3万円の価値はありますよ、すごい、すごい綺麗です。女性もんとかあるんですか、紳士もんとか、女性も細いからね、うん、あれ一生さんなんか懐中時計はそういうから見てもぴったり合うと思うんだけど、うん、やっぱりね、全然でもいらないやっぱり、ね、やっぱり人生観に合わない人生観に合わない、ここから出してこうやって見るので、うん、そんな合うような気がするじゃん。そんな大人の社会まだ無理ですよで、やっぱり1年、2年か3年経ったらやっぱりこう出されてるかもしれないちょっと大人すぎる、あの世界何年かしたらね、また独自さまに腕時計からやっぱり欲しいんだ。なんかできるわけないな、こんなことだって無理無理。いや、あのある人がやるよりのこう 見るんだけど、うん、全然違和感がない。やっぱりちょっとこうなると腕時計とは違うわな、このポケットから見る。そりゃそうだけど、やっぱりどう考えてもちょっと邪魔になるのが邪魔になる、確かに特に大きかったらね、重たいし。そうそうそう、でもあの鎖とかがちょっとおしゃれじゃないですか。おしゃれでも、まあ、鎖はね、結構傷つくじゃろ、こうやっていかないから、ね、まあまあまあ、うん、だけどあれ、生っていうか、それだけでこうやって入れとくの、鎖なしで。ごつい紐を編んだようなのがあるんですよ。いろいろありますよ、うん、あの方が傷がつかんし、じゃらじゃらと音がせんし、うん、だけどその冬物のジャケットならいいけど、夏物のジャケットで あれでどうなんかなと思ったよね。こっちポケット入れるのね。で、これのボタンやって、そうなると思う。まずベストの辺からこうやってダサい、うん、ベストはね、まあいいけど、うんうん、そりゃちょっとファンですよ、私のこのベストから。服がついてるお前何勝利だよ服がついてる。それ自分で思うだけで、肌から見たら全然違和感ない。違和感ないですよ。恥ずかしい、恥ずかしい、今更って言われて今更恥ずかしい、大人すぎる。ベストとかあとスーツで、あのフックが、あの、うん、ボタンにつけれるんですよ、懐中時計、ボタンのとこに引っ掛けて出せれるようになってるんですよ。だから落ちないんで、チャレンジですね。いや、あのね、奥田さんに言われて思わずもう明日は買おうと思ったいや、あんまり言ったじゃん、一つだ明日は買おうと思ったけど、待ってよ、でもどう考えても自分がどうそれを使う姿がね、想像できんのですよあまりこう生活感というか、なんか違うよなみたいな感じで、なんかまあ
どっちかというとヨーロッパ系ですよね、うん、懐中時計さ、ね、日本だったら国鉄JR なら新国鉄とかもぴったり帽子もかぶっとるし、でもそれなんの格好してないとダメだよ、確かに、うん、格好してます、こんな普通の格好して懐中時計は似合わない、うん、普通の格好じゃ、まあ、実際そんなんじゃけど、普通の格好で別にいつも普通の格好、普通の格好じゃないじゃん俺はまたちょっと違うというかなというかジャケット着とるけあれがいいんじゃないかというで、うん、明日着ることはないもんジャケット、うん、いやジャケットなんかそんな着ませんよね、うん、えでもブレザーなんかとブレザーとイメージがありますね、うん、ありますイメージありますよ、ジーパンじゃないし、うん、道場じゃやっぱりなかなかない、そのジャケットは着にくいですよ道場じゃほんまほんま意味がいや本当本当意味わかん、あれあの話は違うけどあれ来たんですよ、あの所さんの所さんの所さんの革でガン来たんです、革でガン、革でガン、革で作った革でガン、革でガン、へーそんなあるんですか、注文しとっていつ来るか登場じゃないですか、綺麗に今度ここで来てください、恥ずかしい、いやいや持って持ってきて見たいよ、見たいよ、持ってきてよかったね、次回次回欲しいことしたったんじゃけ、欲しいことした、持ってきてやっぱり、いや当時はまだ一回来てないんだった、恥ずかしくてどんなんか見せてもらわんと、LINE で送ってもらいましたよね、来たとこ、うん、そうなんですか、自宅とね着れるジャンジ、全然全然大丈夫です、いやすごい高級感がある、あちょっと高級感ありすぎ、ありすぎ、高級感ありありすぎて、ちょっとなって、じゃ次の機会も電話これなんか、まあ、伊勢さん今度はあの時計続きで、はい、所さんの所時計12時頃、いやゴロゴロ時計あれ面白いね、12時半頃、いやあれもちょっと面白すぎて、ちょっと次回できないとかね、そテレビの番組、いやまたね、時計がすごいものを作って、ゴロ時計が12時ゴロとか、ん12時ゴロいいなそれそれあれあれやん、ニコニコ動画と一緒やん、ニコニコ動画、いやだからあの発想がまたちょっとね、うん、ちょっとね、僕もうあの人のデートなっとるやろ、はい、乗るんやそんなん、まあ、あの本はやっぱり最初もうええかのもやったけど、次々面白いのるやめれない早いないや、あれは大したもんですよ、えそこに通販があるんですか、要はんだけ前あれ通販っていうかね、もう完全にそのね制作会社を持っとるネタがあんだけど、毎回毎回あるなもんだって商品量もすごいもん、いや怪しいかな、ああ月間です、ホビダスマーケット、ホビダスマーケットっていうね、もうそういうあれもこれ あの一番最後にあのデートナーのシールが付録で付くんよ、ああ今のあこれいいやつやな、そう思ったけど、私のジープに貼ってます、いいとしていやいや紙じゃないやつが、いいんですよ、あれ綺麗な、いや結構貼ってる人多いよ、デートナーの全然大丈夫でしょ、え、これなんですか、へえ、色が結構これ面白いですね、暗い色かと、かなり高級パンですよ、赤なんですよ、これグッチだったら50万するぞって豪語してますから、ね、これ革なんですか、革の革、革革か、もう立派な、立派な、もう素晴らしいスウェットですよ、もう時間が、あ10時、うん、ぼちぼち終わってもらってもいいですか、はい、なんとなっても話もついぐつぐ竹縄で切りがないんで、この辺で時間が来ましたので、今日はどうもありがとうございました、ありがとうございました、どうもまたこれは面白かったです、次回月あるかどうかわからないよ、来月まこさんがちょっと休養ができるかもしれない、なるほど、また忙しいんで今クワさんに上がってきてもらいます、うん、だからダメだったら僕じゃないカメラマンが上がります、うん、はい、はいはい、ではまた来月も、はい、よろしくお願いします、ありがとうございました、ありがとうございました、よっしゃ。